こんにちは、木村よしこです。データをつかめば先が読める、月刊木村よしこをお届けしたいと思います。月刊木村よしこでは毎月、いろんなデータを駆使しまして、これから先はどうなっていくんだろうかということを予測していこうというものですね。で、私たちいろいろなデータに接するんですけれども、まあ、新聞、あの時の新聞どこ行ったかなとかですね、結構噂をしているうちに現実が動くのが早いですから、もたもたしがちですよね。ぜひあなたのデータ室としてこの月刊木村よしこをご利用いただけると嬉しいです。それでは早速データを見ていきたいと思います。まずですね、皆様の身近な指標としまして、ニュースで必ず伝えられる日経平均株価、これをベースにしてお話ししていきますね。まず日経平均株価ですけれども、私は株をやっていないから、まあそんなものはどうでもいいよというふうな方もいらっしゃると思います。ですけれども、景気の先行きを予測していく上で景気先行指数というものがあるんですけれども、東証株価指数というものが含まれていますので、景気がこれから上向きになるか下向きになるかをいち早く伝えてくれる、まあ、重要な指標としてニュースで伝えられていますので、まあ、見ておくっていう習慣を持っておいた方がいいですよね。さて、この日経平均株価、1月はですね、ものすごく好調に展開したんですよ。もういきなりですね、2万4000円台につけましてですね、経済人がですね、1月の日経新聞を読んだ時に、今年は2万5000円いくとか、2万8000円いくとか言ってるような人が多かったな、さすがだな、1月からもう本当に景気よく株価が上がってるなと喜んでいた方も多かったんです。ところが2月の14日っていうのは、まあ、聖バレンタインデーっていうことでね、女の人が男の人にチョコレートをあげたりするイベントで、もう本当に街中ピンク色でにぎわっていた日ですけども、株価平均はえらい下がってしまったんですね。なんで下がったか思い出してみましょう。まずですね、アメリカでですね、ニューヨークダウ工業株30種平均っていうのがですね、ずいぶん値下がりしたのですね。これが2月の9日のことでした。なんで値下がりしたのかということですけども、まあ、3つあると思います。1点はですね、株式市場で、一番嫌うのが急激な金利上昇ですとか急激な為替変動なんですね。で、アメリカでは今景気が非常にいいんですけれども、この景気指標が良すぎたために、ひょっとしたらアメリカの金利が急ピッチで上がっていくのではなかろうかという懸念が持たれたんですね。どうもね、1月の末にアメリカの有名な投資会社並びに金融関係で名前の通ったですね、ゴールドマン・サックスというね、会社が顧客に向けてレターを出して、ぼつぼつリグっておいた方がいいんじゃないですか、株をお持ちの皆様は利益確定をした方がいいんじゃないですかっていうレターを出したらしいんですけどね、そのレターを待ってしばらくしたら株価がドカンと下がったので、お客さんは喜んだでしょうね。また安く買えるわけですからね。で、日本人はですね、日本人の多くはこのまま株式市場が上がっていくと思ってたら、先にニューヨークの方で下がってしまったので、これを入れ込んで、織り込んで日経平均も下がったというのが1点ですね。金利の急激な上昇が見込まれるのではないかということが1点でした。もう1点はですね、2月ピョンチャンオリンピックが始まりましたよね。で、このピョンチャンオリンピックが始まって、北朝鮮の方がですね、融和政策を打ち出してですね、韓国と仲良くチームを組成して、戦いましたよね。その陰で、まあ、政治的な取引が活発になってるんじゃないかっていうことがあってですね、これをこのままトランプアメリカが見過ごすわけがないんじゃないか、ピョンチャンオリンピックが終わった後、パラリンピックが終わった後、何か軍事的な作戦があるんじゃないかということもですね、意識されて株式市場を押し下げたという見方もできますね。で、それに伴いましてですね、為替が随分円高方向に振れましたよね。トランプ大統領が就任して一番の円高は108円台だったんですけど、それを突き破って105円を見てしまったので、まあ、このままもっと円高が進んだら、これはちょっと日経平均株価に影響が出るんじゃないかななんていうことがミックスされて、株式市場は大きく値下がりしてしまったというわけなんです。さあ、この状況を
株式投資をしている方たちはどのように動いたのかということを、まあ、いろいろなデータからアプローチしていきたいと思います。私はいろいろと資料をですね探しましてですね、これヤフーファイナンス、ヤフーファイナンスで4本目日経平均株価4本目というのがですねデータとして出てるんですね。誰でもが見れる指標です。で2月いっぱい の, 寄り付き高値安値終わり値をこう見つけまして、これをエクセルに貼り付けまして、これをですね株価のチャートにしてみました。これですね、これエクセルがでグラフ機能を使うと誰でもがこういう表ができるんですけどね。でこれでですね見ていただきますと、まあ、確かに2月の9日その前では6日もちょっと下がってますし、それから9日そして14日っていうね下げがきつかったわけですね。でこの時に個人投資家はどのように動いたのかっていう指標をですね探してみますと、こちらにございますね。これ日本取引所グループの東京証券取引所が発表しているデータなんですけど、ちょっとねぼやけてますけどね、これも皆様が誰でもが見ていただける資料ですので、私がこう取ってこの表にしてますけど、皆さんも、まあ、このまんまの資料をご自身で探し出してみることができますので、時々ご覧になるといいと思いますけど、木曜日に集計しましてね、51社の証券会社で集計しまして、で金曜日に発表しているデータなんですね。これによりますと16日までの間、外国人投資家って上の段から法人個人外国人投資家っていうのがあるかと思いますけど、随分売り越ししてますよね。これは東証一部株に対してです。で2部株に対してもマザーズジャスダックに対しても外国人投資家は大きく売り越しです。でその中を個人投資家は約 2.5 倍の金額でですね買っていますよね。でそれをその先ほど私が作った資料で個人投資家どういうところを買っているのかっていうのをね丸つけてみました。個人投資家が大きく買い越したのが2月の9日、これ買ってるんですね。なかなかやりますね。個人投資家の方たち、いいところ買ってるじゃないですか。ただし今買ってね、ここ買った方はいいんですけどね、なんか不安にさらされて売った方はね、しまったなと思ってるでしょうね。で、これから先どうなるかということをですね、考える点で、日本の株式市場っていうのは、先ほど申し上げたように、景気の先行指数ですよね。で、日本の主要な取引相手、貿易相手は、アメリカ、中国、ユーロ、そして ASEAN 諸国ですよね。なので、まあ存在感の大きいアメリカが今どんな考えでこれから先予算を組んでアメリカ国を運営していこうかとしているのかというのをトランプ大統領の予算教書という資料から当たってみたいと思います。予算教書の内容なんですけどね、こちら2月の12日にトランプ大統領は予算教書を議会に提出しました。議会の皆さんどうぞ認めてくださいよっていうことですよね。でこれを見ますと、なんと478兆円規模の予算なんですよ。で国防費を 13% 増額して、その代わり、まあ、一般的な給付金などをちょっとカットさせてくださいっていう内容なんですね。当然民主党は元の大統領、前の大統領はオバマさん、民主党ですよね。民主党の議員たちはそんな予算は飲み込めないということでですね、まあ、いろいろな反対意見も出ているようですけど、この承認が、どうなるかというのが、まあ、ポイントですね。でもしもこの予算が通ったと仮定しますと、まず1点は財政赤字が拡大するということです。でトランプ大統領は全てのこのね自分の提案を議会が受け入れて、アメリカ経済が少なくとも向こう10年間ですね景気下降に陥らないという仮定のもとで算出しましたよという前提条件をつけているんですけども、このトランプ予算教書を仮に継続したとすると、アメリカの債務はですね猛烈に膨らむことになるんですよね。でトランプ大統領というと昨年ですね減税策を打ち出して、もう今年からそれは適用になってますよね。法人が今まで100万円に対して39万円納税したものを21万円でいいですよというような減税策を打ち出しましたよね。するとアメリカは税収は減るじゃないですか。減る中で予算を拡大させていけば、当然アメリカの財政は大変赤字が膨らむことになりますよね。で先ほど日経平均を押し下げた
一つの要因に北朝鮮リスクというものがありましたけれども、アメリカ今のまんまでこの財政状況で果たして軍事行動できるんですかね。大規模な軍事行動はできにくいというのが、まあ、私の見方なんですけども、まあ、この点につきましてはさまざまなデータを駆使して、木村佳子の経済都市伝説の3月第3回目で詳しくお話ししたいと思うんですけどね、ぜひですねこのトランプの予算教書から先行きを見ていきたいと思います。で、トランプ大統領のねメキシコの壁を読み解くヒントとしましてね、これ時事通信から表を持ってきました。これはですねトランプ大統領共和党とヒラリー・クリントン民主党が大統領選挙で戦った時のですねこの支持者の層なんですけどね、まず見ていただきたいのがですねこの紺色になっているところですよね。紺色になっているところの表伝の中で、カリフォルニア55とありますよね。それからネバダ6、ニューメキシコ5、このあたりがですねメキシコの壁でインフラで潤えば2018年11月トランプ大統領は中間選挙を戦わなくちゃいけませんけれども、この中間選挙の票が共和党に増える可能性がありますよね。人間仕事が与えられ、そして毎月毎月給料がもらえて生活が向上すれば今の政権を応援しようという気持ちにもスイッチが入りやすいですよね。なのでヒラリー・クリントンさんが強かったところカリフォルニア州に非常にインパクトの強いメキシコの壁政策、トランプさんはディール男と言われてますので、なかなかですね策略家といいますかね、商売人といいますか、上手にこのインフラ政策を中間選挙に結びつけようとしているのではないかと思われます。また外資はですね6月決算12月決算ですよね。トランプ大統領が11月に中間選挙に勝つためには何としてでも6月の決算をアメリカ企業の決算を良くしたいという意欲を持っていると思います。そうすると2月3月4月のドル安円高はですねアメリカ企業にとってみれば輸出優位に立てますので、まあこれは大変好環境となっている為替状況かと思います。従いまして、2月円高進みましたけれども2、3、4このあたりでアメリカ企業が例えば北朝鮮リスクに怯える日本あるいは韓国あるいは周辺国家がアメリカ製の、まあ、ボーイングですとか、それからユナイテッドテクノロジーですとか、それからロッキード製のですね軍需製品をたくさん輸入すればこれはアメリカ企業にとってはとても業績にプラスになるのではないでしょうか。ということで、まあ、円高の嵐もですねそんなに恐れるに足りずではないかと思います。でまたですねこの2月は FRB 議長が交代しましたよね。オバマさんに指名されたイエレンさんが退任し、元不動産会社の社長だったトランプさんが任命したパウエルさんに交代しました。不動産事業っていうのは金利が上がるのはあまり好みませんよね。従いましてこのパウエルさんはあまり極端な金利上昇はさせないのではないかなっていうことを考えてみるのも一つのアイデアではないでしょうか。2月の末にはこのパウエルさん議会証言しましたけれども 2.5% 程度のインフレは容認範囲ですよのニュアンスの発言をされたようですね。したがって2月のバレンタインデーの波乱、株式市場の波乱、それから為替市場の波乱はあまり心配しなくてもいいという私の見方なんですけど、皆様はいかがお考えでしょうか。さて、いよいよ時間となりましたのでまとめますと、2月は安いところは買った人の勝ち、そしてまた3月の下旬に23日に、第、4週3週あたりですかね、このあたりまたトランプ大統領と議会の予算をめぐっての丁々発止があるかもしれませんので、ちょっとマーケットの動きに影響が出るかもしれませんね。これから先に3月の1週2週3週のマーケットの状況はそんなに心配するようなものではないと思いますので、
2月に買った方は嬉しい利益確定時期、そしてそれをまたいろんなご自身の生活を豊かにするものに消費をすれば日本経済も潤うというわけです。また来月しっかりとデータで先読みを続けていきたいと思います。ぜひまた来月もご覧くださいね。Thank you.